こんにちは、今日もアイスのご紹介をします。今日のアイスはこちら、アーモンド効果のアイスバーです。グリコさんが出てるものなんですけれども、アーモンド効果ってアーモンド効果です。このぐらいの飲み物なんですけど、それがアイスとなったそうです。1日分のビタミン E、食物繊維たっぷり、素晴らしい。女の子大好きこういうの。アーモンドミルクの香ばしいアイスって書いてあるので、ラクトアイスかなって思ったら、よく見たらこれ氷菓子なんですよ。びっくり。ちょっとどんな感じなのか楽しみです。いただきます。すげえ、めっちゃアーモンドの匂いがする。こんな感じです。曲がってる。はい、いただきます。すごいアーモンド。冷静にアーモンド。なんだキャラメルみたいな感じもすごいします。アーモンドミルクのアイスにアーモンド仕立てのレッドコーティングで、そしてクラッシュしたアーモンド、キャラメルみたいな感じがすごいします。なんだろう、不思議。噛めば噛むほどアーモンドの香りはするし、本当にこうやって目の前にしてもすごくアーモンドの香りがするし、すごい、ものすごいアーモンド。チョコよりも甘さが控えめで、健康に良さそうな感じの味がします。なんか氷菓子の感じが全くしないです。どこが氷菓子なんだろうっていうぐらい。お疲れ様でした。今日はアーモンド効果ご紹介しました。すごいなんか新しい感じです。乳製品が苦手な人でも食べれそうな感じ